お番です。デブと仲居です。前回の続きです。この動画を見るときは部屋を明るくして、離れてみてね。アトランティスを探すのが目標みたいですな。マリンってほとんどストーリーに関係ないのにムービーシーンになるのはなぜ？これがわからない。どうしようもないやつだな。
ホープ王国の地下にドワーフでないといけない場所があります。こいつらどうやってこの中に入ったんだ？これがわからない。決まりは通さない。
今日がその100年目って、随分都合の良い話だな。しかし敵の船を動かすことができます。ふん、無能だな。向こうも無事だったんだね。危ないところだったね。決まりは通さない。行くぞ。カーン、戦い方は今までと同じで、アマゾン回復、ドワーフ補助、バーサーカー攻撃です。バーサーカーって見た目に反して素早く、ドワーフは遅い。逆の方が助かるのに。
なぜか生き返ったマリン。それじゃあ出発するわよ。毎日お手紙出すだよ。ボールを相手のゴールにシュート。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。